メコン地域は成長と繁栄に向けた大きな潜在力を有しており、この地域の国々が力を合わせれば豊かな未来を描くことができます。この豊かな未来を共に実現していくための新たな指針として東京戦略2018を採択しました。メコン地域の発展のためには経済発展の基盤となるインフラ投資をはじめとする民間投資が重要な役割を果たします。メコン地域の各国に対してはこれまで以上に日本企業の声に耳を傾け、投資環境をしっかりと整備するよう要請しました。東京戦略2018を今後の道しるべとし、持続可能な成長と豊かで繁栄する未来を実現していきたいと思います。